理学療法士っていう資格で、体のことはなんとなく分かってます。人に頼まれたらケアもやってます。伊藤理沙です。出身地愛知県で、生年月日が1998年の1月26です。ショートアイアンが好きなんですけど、今日筒抜けでしたねあんまつかなかったです。苦手、アプローチが、まあ、今はあんま得意じゃないです。あ、まあ、ドライバーをしっかり振るんで見てほしいです。こう最近235ぐらい。ドライブ始めたのは小学校幼稚園ぐらいで、高校は卓球、大学も卓球やってて、ゴルフが嫌で。カットカット。ドローをかけたり、フェードかけたりするのは同じ。一緒です。はい、アプローチも似てます。趣味はあ、でも韓国ドラマ見るの好きです。私の目標はプロテストに合格することです。